うん、茂みの中でメジロがマット。けど前から見ると割と可愛いで。こんなそばで声しとったで平気で来てんあんた。ほら、結構前から見たら緑色があってな。黄緑もそんなに悪い色じゃないわ。まだおるよ。ひなたぼっこしてるよ。全然もう落ち着いてるよ。
上から見てみろ。え？ほら、真正面おるやん。あ、どっちとしてるの？かましいわ。逃げた？いや、襲った。猫が。うぐしちゃんを？じゃ目白ちゃんを？うん。いや、火を。何が襲った？火を今だから悲鳴上げてるよ。誰が襲った？猫。猫？ほんでどうした？え？取ったん猫。